どうもこんばんは、エネムです。さあ今回は傷をまとう追跡者の特急を、初見でやっていきたいと思います。まあいつも通り皆さんでいいか。まあオートで回せるなら回したいんですけどね。確かジェイルのイベント、ん、私が怖いかい。うお、マジか。ちょ待って、え、これもしかして一層で終わり。でも第一エリアって書いてるな。あ、そんなわけなかったわ。ちゃんとエリア3までありますね。まあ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 、オッケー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 。近くのものに対しスキルを使用し即時行動攻撃。なるほど、対峙するものは自然回復がなくなるって。前回のジェイルのイベントの時はですね、まあ木島さんが何かと出血させてきて非常に鬱陶しかったんですけど、木島さんの属性はまたランダムかな、これ。いやマジでね、団子ひなみをこん中に入れてひなみひなみひなみでやりたかったんですけどね、やつ出てくんないんですよ僕のアカウント。ちょっとねツンツンしちゃって出れるのを待ってるんですけど、なかなか出れてくれないですね。あいつ行動してこねえな。うまいこと直線上に行かねえか。ワンチャン倒せそう。そんなことはなかったな。なんか最初のフロアはこいつ1匹だけ出てくるから若干びっくりしちゃったんだけど、何してくるんだろう。出血かな。あ、俺か。私はまだ何もさせなかった。全然行動してこないからさ。ロッテンフォローにも確か潜在が追加されるんでしたっけね。そんな話を聞いたんだけど、うわーめんどくさそう。こういうなんか真ん中に壁があるところは向こう側に行くのが若干めんどくさいっていう。わー行かなかったし、しかも微妙この位置なんだ。そんな風にしないで、エロ同人誌みたいにしないで。あー、ひなみがあそこの位置に行っちゃったから邪魔だな。ワンチャンここ破壊するっていうのもありかな。どうしよう。あらー、まあどうせラストのフロアまでにねスキル貯めれればなんらなく突破はできると思うんだけど。うわマジか、あいつ延長させてくんの、めんどくせえ。まさか、まさかだったわそうか、ここでひなみ一発撃つべきだったな。なるほど、一つまた勉強になったわ。なるほどね、やめてマジで。くそ、しっか、こう側か。うわー、なんか振り出しに戻された感じだな。いつもの俺の作戦が弱いんだよな。弱いからとりあえず 1,2 発当てれば死ぬんだけど。うわ最悪だ。まあいいや、ひなみ1体溜まったわ。これで最後の木島か、どうせ木島をどこまで持っていけるかだな。私が怖いかい。ここからじゃあひなみ届かないかな。いや届く、全部入ってるな。おお硬い。ただなんか結晶がいっぱいあるから、次重蔵が動いてくるのか。橋くん、そんなに当たんなかった。あ弱い。オートで回せそうだなこれ。
オートで回すといい感じに2フロア目でスキル使ってくれて、あれじゃないかな、スラスラといけるんじゃないかな。こいつが何してくるかだよな。体力アップ、体力アップイコール体力回復みたいなもんだ。竜像やろう。あーでもダメだ、質かなら木島の方をしばきに行った方がいいのかな。これでしばけないしな。まあ振り属性でも結構入りますね、竜像くん。はい、うわー挟まっちゃってる。当たれ、決勝に当たったかな。当たったけどこの位置は箱に埋まりそうな勢い。いいえ、どうしよう、ここら辺か、ここら辺かな。よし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 、速度アップ。もともとこいつ遅いですよね。連携効果マイナス1。あーなるほどね。まあ今回のイベントそこまで難しくはないようですね。上級じゃないんでこんなもんでしょう。コード負荷。今何になった？あー回復したのか。こしゃくな。ちょっとあーでもスキルたまんのか。じゃあいいや、これでスキルぶっぱして南ももたまるし、強っ。あ、なんであいつ急に攻撃力上がったの、びっくりするわ。オートで回してたらやばいかもしれないな。え、何は、いあれそういうギミックなの。わあ全然見てなかった、マジか。うわこれまずい、まずいぞこれ。そういうギミックか。割とマジでビビってんだけど、そういうギミックなんですかね。なんで、あー追い気になられた。すっ、どうでもいい。なかなかやり手です。はいクリア。まあ私生きて2フロア目へのあれだな、いや、やり方と最終フロア木島のスキルに気をつけるってとこかな。というわけで今回は傷をまとう追跡者の特急をひなサンドで、クリアしてきました。また違うねパーティーでやりたいとも思っているので、また次回もぜひねご覧になってください。ではまた次回の実況動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。